こんにちは、米谷彩子です。前回はドロシー・ディレイ先生の作られたコンチェルトリストまたはグルーピングスと呼ばれているものについてお話ししました。今日はそのグループは1、2、3と分かれていたと思うんですけれども、その中からグループ1に焦点を当ててお話ししたいと思います。グループ1の特徴はここからここまでの曲ですけれども、グループ2に入っているチャイコフスキー、シベリウス、ブラームスなどに比べると少し短めで、だいたい30分ぐらいとか35分ぐらいで弾けるコンチェルトが多いです。私の想像ですけれども、ディレーン先生はこのグループ1の曲の全部でなくてもいいんですけども、ほとんどの曲を大学受験の前に音だけでも終わらせるということを期待していらしたのではないかと思います。もちろんディレイ先生はコンチェルトでも何回も戻ってきてもう一回勉強することを推奨してらして、いつも3回目に勉強するときにやっとうまく弾けるっていうようなことをおっしゃってましたので、不読みだけでもっていうこともあると思いますけれども、大体そんなことを考えてらしたのではないかと思います。そんなことを言うと、私はまだラロもドボージャークもやってないのにってちょっとショックを受けられて焦る方もいらっしゃるかもしれませんけれども、やっぱりソリストや国際コンクールを受けたいと思う方、それからトップのオーケストラを目指して音楽院や音楽大学に行こうと目指していらっしゃる方は、グループ1を終えてグループ2の曲ぐらいで受験をするというのが一つの目安になると思います。私自身ニューイングランド音楽院1年生で受けた時はチャイコフスキーコンチェルトで受けまして、2年生にジュリアードに編入した時はバートークのコンチェルトで受験しました。もちろんそれでもグループ1の中で例えばコーナスコンチェルトは私は知らない曲なんですよね。そういうこともありますから全部ではないんですけど、ある程度曲の音だけでも学んでるっていうことが目安になると思います。ちなみに私の教えている大学は州立大学なのでコンセルバトリー音楽大学ではありません。音楽学部はあります。それなので音楽学や音楽教育の学生も多いので、もちろん上手な生徒はチャイコフスキーとかシベリウスのコンチェルトも弾きますけれども、メンデルソンやビニアンスキのコンチェルトをちょっと触ったという生徒さんたちもいます。だいぶ昔になりますけど、このリストを学生に初めて見せた時、学生たちはとってもショックを受けました。でも私はプロでというか、この演奏だけでやっていく、例えばオケに入るとか、ソリストっていうのはとても限られてますけどとか、演奏でやっていくにはこの程度っていうのは必要だと思います。ご覧の通りグループ1にはたくさんの曲があります。私の記憶では先生が手書きで書いてくださったリストにはコーナスコンチェルトとプルフの間に少しスペースがあったような気がします。それなので今日はバッハからコーナスコンチェルトまでを取り上げてみたいと思います。バッハの異端調コンチェルト、これは鈴木の教本にも載っていると思います。スミス先生の教本に載っていたかどうかちょっと記憶にないんですけれども、ただこのリストの一番初めに載ってるんですけど、私としてはこの曲が一番優しいという曲ではないと思います。むしろこれをしっかり勉強すれば他の曲もかなり上手に弾けるっていうような、割と少しエチュード的な、そんな特に威厳の練習などがいっぱい詰まっていると思います。楽譜は返礼版かガラミアンが編集したインターナショナル版がおすすめです。もちろん鈴木の本をもちろんもうすでに持ってらっしゃる場合はそれでいいと思います。ハイドンの都庁長と波長長、私自身はこの都庁長のハイドンがこのグループのバッハ2曲、ハイドン2曲の中で一番優しいと思います。
ハイドンの都庁調、バッハの異端調、それからハイドンの波長調と進む流れが良いんではないかと思います。楽譜はベータ版、ブライトコップ、どちらでもいいと思います。ハイドンの波長調という曲はとってもキラキラしてて魅力的な曲です。で、レイ先生の教室でもよく弾きました。私も大学生になってから八丁調を弾きました。同窓生の中にチョウ・リャン・リンという方が素晴らしいレコーディングを入れてらっしゃると思います。バッハの補聴調、これも明るい響きの曲です。調が補聴調なので、バッハのパルティータじゃないですけど、少し音程が取るのが難しい部分があると思います。私はグルミオの録音が大好きなんです。あんまり CD に映ってなくて残念だと思います。楽譜は指使いの経験のある方は返礼版。まだ自分で指使いをつけるのに慣れてない方はガラミエン監修のインターナショナル版をおすすめします。はい、次、カバレスキーですね。角三郎先生の新しいバイオリン教法にも出てきたと思います。バロックや古典派のコンチェルトとは違うコンチェルトに挑戦する入り口となると思います。テクニック面でもとてもいい練習になると思います。有名なのはカバレスキー式オイストラフの録音ですけれども、私は日本に行った時にしょっちゅうズカマンが若い時に入れたカバレスキーが好きでしょっちゅう聴いてました。楽譜はギーンゴールド先生の監修したインターナショナル版がいいと思います。次はモーツァルト4曲そこに載ってますけど、これは絶対に避けて通れません。特に3番、4番、5番です。最近は2番を弾く人も増えてきました。オーケストラのオーディションでも必ず出題されますから、正確な音程などが要求されます。3番と4番、5番はモーツァルトが19歳の時に1年の間に書き上げた曲で、その3ヶ月の間に特に5番の成熟度、その3ヶ月の間にいかにモーツァルトが成熟したかってよく音楽学者はよく言ってますけれども、私自身は4番がとっても美しいと思います。美しいとともに高音の音程を取るのが難しいと思います。楽譜については様々な版の楽譜を私は持ってますけれども、現代は原点版に忠実にという考え、19世紀のいろんな装飾をつけたりとかではなくて、作曲家に忠実にという傾向があります。それで原点版が必修と言われているんですけれども、私は初めての方にバーレンライター版を勧めることに少し疑問があります。フルテクスト、もちろん原点版は大事なんですけども、初心者には指使いなどのもっとガイドが必要だと思うんです。私はガラミアンとかカール・フィッシュ、その昔はヨアヒムなどの偉大な先人たちの使った指使いや棒使いを使ってその勉強をすることも非常に大切な勉強だと思ってます。3番はペータース版で、ディレイ先生はよくシャーマー版のフランコのカデンツァを使ってらしたことがありました。ヨアヒムカデンツァでもいいと思います。4番は私はバーレンライター今使ってますけれども、やっぱりピエタース版などが参考になると思います。ヨアヒム版も4番はあったと思います。5番は私はガラミアンのインターナショナル版を勧めます。ガラミアンの指使いっていうのはバイオリンを弾くということにとってもやりやすい指使いだと思います。録音は数えきれないほど素晴らしい録音がありますけれども、私は特にグルミオのモーツァルトっていうのはもう素晴らしいと思います。4番はハイフェッツが弾いた演奏も私は好きです。最後、このコーナスコンチェルトっていうのは私結構10年以上もディレイ先生のアシスタント知ってましたけれども、ディレイ先生のレッスンであんまり聞いた覚えがありません。私自身も弾いたことはないし、家に LP が1枚か2枚あるだけなんです。ハイフェッツも演奏してますけれども、これは最近あんまり弾かれない曲ということに入るかもしれません。ということで、次回は
ブルフからお話ししたいと思います。ではまた次回お目にかかりましょう。